台北のですね、大安というですね、地区にあるこちらの、タワーマンションでございますね。今日のテーマはですね、不動産でございます。不動産なんでかっていうと、健太郎さんほら台湾に行きたいって言ってるじゃないですか。おお、行きたい行きたい。健太郎さんに住む家としてもちょっと提案したいなと思いまして。ああ、なるほどね。あ、めっちゃ嬉しい。ありがとう、助かるわ。だからクイズなんですけど、まあ一応プレゼンテーションも兼ねて一緒にその家の値段を当てるっていうクイズをしようかなと思って。なるほどね。賃貸？買いです。なんで買いなんだいなんで買わせようとしてんだい。台湾にしっかりお金を落としてもらわないと。いや、賃貸でもお金落ちるじゃん。額が大きいほど台湾的には嬉しいじゃないですか。ちょっと待って、順番違くない？ビザとか取ってから購入でしょ？買えないでしょ。でも安心してください。もし台湾が無理だなと思った時用に日本の不動産も今回ご用意してるんで。お前全部間違えてる、全部間違えてる提案を。もう日本には住めてるか。俺もいろいろ考えて作ったんだよ。なんでそんな嫌がるんだよ。なんだその猿芝居なんだそれ。ペイフォアこれくらいにして、はい、早速じゃあ1問目に行きたいと思います。それでは1問目やっていきましょう。第1問目こちらでございます。こちら台北のですね、大安というですね地区にあるこちらの、タワーマンションでございますね。名前がワンパーク台北でございます。飛び出してるこれ。なんか飛び出してるとこと飛び出してないとこ、何これ何これジェンガ？ジェンガじゃねえよ。ちげえよ。ベランダだろうが飛びで。意味が分かんない。どんな設計で。いや、そうだ。忘れてた健太郎さん。今日ね、ご用意してるのはですね、一応全部健太郎さんに合うようにですね、台北、東京、それぞれの一番高いタワーマンションを今日はご用意しておりますので。バカかおい。今値段見てびっくりしたわ。選択肢おかしいだろこれ。買えるかこんなもん。ちなみにネット上で調べた際に一番高いものなんで、もしかしたら誤差はあるかもしれないんですけど、ネット上では、これが一番高いと言われています。外観だけで値段当てろって言ってんの？ありますよ。ちゃんと内装も用意してますよ。まず1個目がですね、こちらでございますね。うわっ、綺麗。これ台湾これ。台湾ですよ。お前台湾どんなイメージなんだよ。バカにすんだ台湾。いやバカにはしてないけど、台湾にもこんな高層マンションあったかな。台湾結構高層マンション多いですよ。でもなんかこう景色的にちょっと離れてんのかな。いや街中。ちなみになんですけど、いや違うんですよ。今景色言ったんで2枚目が景色と関係してるんで、これ見てください。こんな感じなんですけど、でもなんか街がちょっと遠くにあるとよね思うじゃないですか。違うんですよ。この前の森林は台北のど真ん中にある大きい公園があるんですけど、セントラルパーク的な感じです。はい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 。こんなん住めたら最強だと思うんで、ぜひね健太郎さんには住んでほしいなと思いましてご用意しましたけど、どうですか？いや住みたいけど買わせてもらえないでしょ。でも階によっても違うでしょきっと。あ、そうですね。階によって違うんですけど、今回僕クイズで用意してるのは、ネット上でそれぞれ一番高い値段で取引されたものです。むずっ。タワマンの値段ってあんまピンとこない全然。そうですよね。で一応一坪あたりの値段、一坪ってちなみに畳2畳分って言われてて、大体これぐらいの大きさですね。家族団らんと。ちなみにさっきの家の一坪の値段ですね、畳2畳分の値段こちらでございます。1100万円でございます。全然ピンとこねえ。一応じゃあ比較で出すと2問目にあるんですけど、2問目が僕六本木なんですよ。六本木の僕が2問目出す場所は1500万円です。あんま変わんないんだ。そうです。ただ僕びっくりしたのが、僕台北の方がずっと高いと思ってたんで、台北って家めちゃめちゃ高いって言うんですよよく。だから僕東京と台北だと台北の方が高いのかなと思ってたんですけど、意外と日本の方が高くて、ただ不動産ってほら価格がこうすごい変わるじゃないですか。今回僕調べたのも年数全部バラバラなんですよ。なるほど。じゃあ今ちょっと変わってるかもしれないもんね。おいやめろ、真面目なやつやめろ。面白くねえよお前。ここカットするんぞ。面白くねえから真面目すぎんだろこんなん。バカ野郎、クイズは真面目にするもんだろうがよ。あんま変わんないんだったらもうめっちゃ高いんじゃない？じゃあ答えの方お願いします。ドン !C でお願いします。 C の6億7000万件。答えは長えな今日。 A だよバーカ。 A か !4 億か。ちょっとやりすぎたか。高い。もうなんか全然ピンとこんわ。でも買う人がいるってことだよね、台湾。そうですね。これは、この19億円は実際に取引された値段なので。これ何？
住んでる人いんの台湾？そうです、いますいます。だから言ってんだろうが、お前何回言わせんだよ。これは実際に取引された値段だっつってんだろうがってね。人の話聞けこの野郎。だんだんなんかマジヤンキーみたいな。でも本当に実際に取引されたもので、でも最終的に部屋落とされるかもしれないから。ジェンガじゃねえよ。ジェンガじゃねえんだよ。第2問目、よいしょ。2問目はですね、東京でございます。東京といえばまあこちらでしょう。六本木ヒルズですね。東京の六本木ヒルズのレジデンス B がですね、一応ネット上では一番高いと言われております。ここ高いんだ。え、嘘でしょ？東京住んでたらこれ一番高いって聞いたことないですか？え、ないだからたかしと違って俺お金持ちじゃないからそういう話しないから。あ、そうだ、ごめん忘れてた。俺と違ってお金持ちじゃなかった。たかしだって財産隠すために台湾行ったって聞いたけど。今台湾に財産を隠してるっていう噂が今。変な都市伝説作るのやめてもらっていいですか？俺マジ普通の一般庶民ですから。見たらわかんだろうが。お前この部屋のこの鍵見てみる。わけわかんねえ鍵。なんだよこの鍵。俺ずっと疑問に思ってんだよ。大家さん何なんですかこの鍵は一体。なんだっけ。2問目ですね。2問目がこれ六本木ですね。東京で一番高いってネット上で言われてるものです。で、内装がですね、こちらですね。一応これは最上階ですね。やばっ。毎日パーティーしてそうやん。なんか俺今完全に頭の中でこういうパーティーを思い浮かべたけど、こういう人たちこういうことしないですから。こうワインこう片手に持ってこういう感じですから。ピンとこないけどでも同じぐらいなんじゃない？そうですね。で一応こちらもヒント用意してまして、一応一坪の値段さっき言いましたけれども、一坪畳2枚分の大きさでだいたい1500万円ですね。俺実家にあるよ、何坪も。畳何枚でもあるよ。これ売ろうかな。うちの畳売れる？ケイさんどこでしたっけ？なんかだってあれじゃなかったでしたっけ？海辺のなんかすごい山奥のなんかど田舎の携帯の電波入らないみたいなとこですよね。確か入るわ。やっとやっとやっと入るわ。でちなみにヒントとしてもう一つありましてですね、健太さんご存知だとは思いますけど、私六本木に住んでたことがありまして懐かしい。こちらの部屋に私住んでいたことがありまして、こちらですね、畳3畳の部屋でございました。一応六本木ですね。はいはいはい、懐かしい。ここがですね、畳3畳で5万円前後って感じですね。っていうのがまあヒントでございます。ヒントになってんだ。全然ヒントなってねえだろ。え、ちょっと待って、はい、台湾より安いの？部屋の大きさが違ったりするんで。何坪って言ってた？さっきの。じゃあさっきのやつ広さはですね178坪でございます。178坪。あ、六本木の方はちっちゃいですね。66坪です。台湾の半分くらいか。うん、だから値段もこう選択肢の値段も下がってるって感じですね。ただ一坪単価で見たらこんだけ値段が違うって感じですね。これじゃない？答えの方お願いします。どうぞお願いします。ドン B。 それはその半分だからってことですか？まあ半分で坪単価の400万円分上乗せしてこんくらいなんじゃないっていう。なるほど、分かりました。さあそれではもし正解すれば健太郎実際に購入となるこちらのクイズ、一体答えはどうなのでしょうか？答えの方は正解でございます。健太郎さんおめでとうございます。おご購入おめでとうございます。買わねえ、買うか。健太さん今日もどうもありがとうございました。ありがとうございました。さあそれではね、また次回お会いしましょう。はい、じゃあね、バイバーイ。はい、バイバイ。